連戦の中5月最初のゲームを迎えました。2021明治安田生命 J1 リーグ第12節、今シーズンリーグ戦初勝利を目指すベガルタ仙台と、目下リーグ戦3連勝中の柏レイソルとの一戦をお伝えしてまいります。今日が岩テックスタジアム仙台での試合が J 通算400試合目、メモリアルマッチです。今日は午前、宮城県内で最大震度5強を観測する地震がありましたが、予定通りの開催となりました。では仙台のスタメンです。直近のルヴァンカップ F マリノス戦から先発11人入れ替え、前節の札幌戦から1人入れ替えました。ゴールキーパーヤクブスオビク、最終ライン増瀬、吉野、平岡、石原、中盤加藤、上原、松下、そして怪我明け関口が戻ってきました。前線赤崎、西村というフォワード。今日は新外国人フォギーニョが初のベンチ入りとなりました。柏の先発メンバーです。直近ルヴァンカップの横浜 FC 戦からスタメン9人入れ替えて、前節徳島戦からこちらも1人入れ替えです。ゴールキーパーキムスンギュ、最終ライン3枚、川口、大南も復帰です。そして古賀、中盤北爪、中間、椎橋、高橋俊樹、前線江坂、神谷、小屋です。サブにドッジ、アンジェロッティ、ペドロ・パウル、ハウルと新外国人選手3人控えています。まあ、仙台の方は柏のウィングバック2人、2枚が高い位置で幅を作るので、まあ、両サイドバックちょっと広げられてるなって感じはありますね。はい、うん、対応に入ったのがサイドの位置、松下、さあ受けて北爪シュートか、狭いところコーナーキックを刺しました。まあ、ここ江坂選手が時間を作りながら少し遅れ気味にワードが入った北爪選手のシュートでしたね。左のスペースへ高橋、中入ってきて遠いサイド、ここに仲間、落ちたところに北爪、右にはたいて神谷、シュートか、ディフレクション、狙ったボールが仙台の選手の体に当たって、そしてまたコーナーキックになりました。サイド小賀が出てきました。小賀と加藤のところ、かわす、木田シュートか、直近ルヴァンカップで移籍後初ゴールも決めました、この木田。中を見る、手を上げて加藤、西村、高いですね。しがしスライディングして繋いだボールを神谷に、右のサイドに江坂、中にスプリントしていったのは北爪、越してシュートは、後ろから小屋、ゴールキックですか。あ、ゴールキックになりましたか。あ、でも北爪選手すごいスピードで上がってましたね、はい、うん、拾った関口、上原のシュート、枠内、キムスンギ抑えました。得意のミドルレンジからのシュートを放ってきました上原です。まあ、この時間帯少し、停滞してましたので、まあ、上原選手非常にいいシュートの選択だったと思いますね。今度は上原です。今シーズンこのコーナーキックからのアシストが2つあります。上原巻いてくるボール、ヘディング、フリーで加藤、今そのまま枠に行っていましたね。中折り返し、マセが中央、足を伸ばしましたが、まだルーズボール、拾ってハチスカ、中送る、ヘッドは決まった、先制仙台西村。ユラテックスタジアム仙台メモリアルマッチ、先制ゴールを決めました、西村。代わったハチスカからのクロス、合わせていきました。まあ、ここ逆サイドまで流れてきたボールをハチスカ選手がいいんで、プラスのボールを上げましたね。まあ、守備としても非常に競りにくいボールでしたし、まあ、よくそこに対応した西村選手のヘディングもうまくすりましたね。まあ、ここで深く当てずに薄く当てることによってキーパーの逆をつきましたね。
このボールは遠いサイド、ペドロ・ハウル抑えた、ヤクブ・ソビク。また前線、長いボール来る江坂、背中で受ける、一平ストンスカ落として、ペドロ・ハウル右に流れます、そして折り返し、北爪はボール当たらず、時間ギリギリでの攻勢。さあ仙台、集中した守備、押し切れるか柏。ここで試合終了の笛、我慢の先に待っていたホームでの勝利、今シーズンリーグ戦初勝利をつかみました。実に518日ぶりのホーム勝利、24試合ぶりのホームゲームでの白星をつかみ取りました。